こんにちは、崎塚です。今日は福島県にある請戸漁港に来てます。何もなくだだっ広い漁港です。こちらがトイレ、新しいです。ピカピカ新品ですね。道も新しいですね。でここまで来る途中なんですけど、何にもなかったんですよ。何にもなかったっていうか、建物が何もなくて、工事中、10年、震災から10年経ちましたが、絶賛工事中のところばかりで、あと、ソーラー施設、ソーラーパネルのメガソーラー施設がずらーっと広がってて、建物が何もなくてオロロンラインみたいな風景になってました。ピピピピツだピフグでかフグが釣れました。草フグ。フグにかじられてボロボロになっちゃった。フグ、草フグ、ケロギリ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 って、漁協とか船がある方に常宿があって、みんな左側の漁協のある方の常夜灯の下で釣りしてますね。で、ここね、常夜灯がここだけつくんですよ。夜中ものすごく明るくなるんで、ここの下でアジとかね、魚とか夜いろいろ釣りができると思うんですけど、ここは釣り人立ち入り禁止です。下ね、常夜灯の真下は釣り人禁止です。昨日ね、ここで釣りをしてる人がたくさんいたから、釣りできんのかなと思ったけど、立ち入り禁止で釣りできないですね。ダメでした。ダメじゃん。ダメですよ。請戸漁港の左側、西側は、まだずっと工事中ですね。入れないです。右側、東側の堤防、右側の堤防も立ち入り禁止になってますね。釣り人立ち入り禁止っていう看板があります。いやー、なかなかシビアでしたね。フグしか釣れませんでした。奈良派、道の駅奈良派、福島の炊き込みご飯ですね。いただきましょう。いやー、いいお風呂だったな。炊き込みご飯、福島の炊き込みご飯、いただきます。いい匂い、うまい。いい匂いだね。なんだろう、舞茸。でもね、北からね、福島第一原発から南下してきたんですけど、双葉町はもう流されて何にもなくて、今平野見たくなってるんですよ。
北海道のオロロンラインみたいなね、何もない平地が、道路が、新しくできた道路がずっと、違うな、6号かな。6号がね、ずっと走ってるんだけど、建物が何にもないの、流されて、そのまんま。で、熊野町、大熊町か。大熊町に入るんだけど、双葉町があって大熊町があるんだけど、大熊町が、こう、帰還困難区域って言って、まだ入れないんですよ。第一原発、福島の、事故を起こした第一原発っていう周辺で、帰れないんですよ。そこの大熊町の6号沿いの廃墟っぷりがすごい。びっくりするぐらい廃墟。木が生い茂ってるようなね、草が生えすぎて木が生い茂、木になっちゃってるんですよ、草が。木が生い茂るケーズ電気とか、あと、ガラスが全部割れて、本当に廃墟ですよね。廃墟になった、なんか、建物とか、あと島村。玄関が崩れた島村。木が生い茂ってる島村。とか、トヨペットの、もう廃墟ですよ。大熊町がね、マジで廃墟。10年間、あとね、電信柱が斜めになってんの。でそれに、継ぎ足して使ってんの。もうすごいよ。って思うよ。電信柱曲がった電信柱が普通に使われてますからね。で、あと、お家とかも、もう、帰ってないから、10年間帰ってないお家とかがあるんですよ。一般の。いやー、びっくりしたね。双葉町が悲惨だとか思ってたんだけど、なんかやっぱね、瓦礫がもう全部撤去されて、双葉町はもう何もなくなっちゃったの。今残ってるのが、大熊町の廃墟だよね。瓦礫じゃないんだよ。建物がそのまま残ってるんだけど、帰還困難だから帰れなくて、そのまま瓦礫になってるんですよね。そんな感じですね。うめえ。うん。ごちそうさまでした。もう眠い。寝ます。おやすみなさい。またね。眠い。